一つ。鹿児島県垂水市、幕末に生まれ一旦は途絶えていた薩摩牡丹を現代に復活させ、その歴史に新たなページを加え続ける室田志保。匠の蔵、匠のアトリエ、薩摩獅子を訪ねた。ものすごく繊細ですね。ありがとうございます。一つ一つこう見てると、なんかこの世界に吸い込まれるような、ちっちゃい面からこう広がっていくような感じを持ってもらえると。そうそう、物理的には小さいんだけれども、はい、見てるうちにこう広がるような不思議な美しさですね。小さなものなら直径8ミリ、最大でも5センチの世界。薩摩牡丹は鹿児島の伝統工芸品、白薩摩に金をはじめとする豪華絢爛な配色を施したものだ。薩摩牡丹というぐらいですから、やはりこの牡丹として作られてるわけですか。はい、実際に見てもらうのが一番分かりやすいと思うんですけど、こう糸通しがついてるんですね。基本この形なんですね。はい、そうですね。1867年のパリ万博で世界に注目された薩摩牡丹。明治維新前夜、ジャポニズムのブームに乗り、欧米のコレクターに人気を博した。私が今作ってるのは、まあ、コレクター向けであるとか、アクセサリーに加工して、はい、作ってます。じゃあもういわゆるこう洋服のボタンというのを超えて、もうジュエリーのような存在ですね。はい、繊細な技法が求められるがゆえ途絶えていた薩摩ボタンを、室田は平成の世で復活させた。薩摩ボタンっていうジャンル、同じジャンルではあるにしろ、新しい時代の1ページにこう挑戦するっていうのは、復刻じゃなくて復活だと思ってるんです。